し。とりあえず一回俺が入って安全かどうかを確認してくるから、篠崎はちょっと待ってろよ。待って、岸沼くんだけじゃ心配よ。霊感ゼロの素人なんだから。なんだろうな、これ。中になんか入ってるみてえだ。音の感じからすると、箱の重さの割に入ってんのは小さいものらしいな。ん？苦いよ、これ。僕が忘れ得る。ザリザリってザリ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 。だからやめようって言ったのに。またカラオケ行きたい油虫が出てくる。足元に呼ばれて歩けない。篠崎？どうだよ！余計なことだって！うわっ！どうしたんだよ！余計なことって、この箱のことか？おい、よせ！ふざけてんなら怒るぜ！いつもあんたは言ったよね！友達だからってね！自分の身は自分で！何よ、その目を！待ちなさいよ！喉が焼けるみたいだ！走らなきゃ。姉様どうして、お前も死んじゃえ。なんだってんだよあいつ。見送ってる場合じゃねえ！連れ戻さねえと！なかなか興味深いですね、彼女。誰だ！霊能者兼物書き兼高校生といったところでしょうか。生前は、という注釈付きですけど。生前？ってことは、まさか幽霊、なのか。遺憾ながら、そういうことになりますね。てめえも、
あのガキの仲間ってわけかよ。篠崎に何しやがった。俺たちをこんなとこに閉じ込めてどうしようってんだ。あら、それは誤解です。どちらかといえば私も被害者。まあそれだけではないですけれど。そっか、あんたもここに閉じ込められて。それで、それより今の彼女、大した才能をお持ちのようで。そうだ、篠崎。待ちなさい。あなたが彼女と長く付き合うつもりなら、私の話を聞いておくのは損にならないと思いますよ。付き合うだと。手短に頼むぜ。その冷静な判断、好感が持てます。で、篠崎の才能って。霊媒や巫女、シャーマンといえば分かりやすいでしょうか。自然科学では定義しづらいおぼろな存在。要するに、霊や神といったものに自分の体を貸して権限させる。口寄せとか神おろしとか悪魔つきとか言われる行いをするものです。イタコンみたいなもんか。ええ、あなたも見たように、彼女はこの場に吹き黙っていた死者たちの思念を取り込んでアウトプットしていました。いくらこの天神小学校が特別な状態にあるとはいえ、霊そのものではなく、こんな残りカスのような思念を。私が見てきた中ではかなりの才能と言って差し支えないと思います。そんなもんが才能だって。あいつはあんたとは違うんだぜ。ここを抜け出すつもりなら、ただの無知、無力な人間よりも有利だと思いますけれどね。ただし。制御？あれが自分をコントロールしている状態だとでも。彼女は抜群に感度が高いアンテナを頭に24時間くっつけているようなもの。でも、周波数を選ぶどころか、スイッチのオン・オフの仕方さえ、まだ身につけていない。あのままではいずれ回線がショートして壊れてしまうか、受信した電波を垂れ流すだけのガラクタになってしまうか。篠崎が元に戻らねえってのかよ。さあどうでしょう。それは彼女とあなた次第。なあ、頼む、一緒に来て篠崎を助けてやってくれ。ごめんなさい、それはできません。私も私の大切な人を探していますから。私がしてあげられるのはこれくらいです。もっとも、これがいい方へ転がるか、その逆か。それもまたあなた方次第。幸運を。おっ！また地震か！だけは守んなきゃなんねんだ。何があってもよ。篠崎！ったく、あいつ俺のこと心霊現象素人みてえに嫌がったくせに。自分があんなざまになっちまっちゃう。
世話ねえぜ。そうだったんだ。岸沼君と篠崎さんも大変だったんだね。鈴本も一人でよく頑張ったな。森重は一緒じゃねえのか。してるんだけどね。ん？あ、まあ、あいつのことだからどうせ無事だろう。幽霊見てさ、シェイクスピアの歌劇を彷彿とさせるな、とか言って、眉間にシワ寄せてんじゃねえの？俺と鈴本がこうして会えたんだ。あいつともすぐに会えるって。そうだよね。きっと会えるよね。ま、廊下が繋がったおかげで、探す場所が増えちまったけどな。でも、一人で探すより、二人で探す方が絶対にいいよ。だな。いつもの鈴本らしくなってきたじゃねえの。じゃあ、気合い入れてみんなを探しに行くか。おー！しげに。近くにいることは分かったんだから。私、頑張れるよ。絶対見つけるからね。と、その前に、おトイレ。お前な。ごめん。ずっと怖くて緊張してたからかな。急にお腹が。舞台の前にもたまにあるんだけど。そんじゃ、それもついでに探すか。無理すりゃこのままでも通れるかもしれねえけど、崩れると危ねえからな。うん、片付けちゃおう。よかった、トイレだ。ごめん、私ちょっと行ってくるね。うん、近くにいるから何かあったらすぐ呼べよ。ちょっと離れててよ。その、聞こえちゃったら、嫌だし。お腹壊しちゃった、かな。
リー。おう。それより岸沼くん、離れててって言ったのに。え？いや、鈴本がでけえ声出したから来たんだよ。大丈夫だったのか？ごめんごめん。岸沼くんはいいの？トイレ。ああ、いや、男子便所に入るとよ、なんか、いるんだよ、男の霊が。開けるなーとか言うの。落ち着けないね。じゃ、気を取り直して、篠崎さん探しましょう。あ。なんで私、あのあざのこと黙ってるんだろう。男の子に見せるのが恥ずかしいから？そうじゃない。鈴本、何ぼーっとしてんだよ。ごめん。頑張って、今すぐほどいてあげるからね。待て、よく見てみろよ鈴本。動かして大丈夫なのか？だけどのんびりしてたら、
落ち着け。要は天井のバケツさえ取り外しちまえば。でも岸沼君、手が届く？まず顔の包帯をほどいて安心させてあげた方が。早く早く決めないと。